遥か遠い昔、豊かな自然の中で超古代文明を築き上げた民族があった。その名をエスタークといい、都は栄華を極め、人々は享楽と闘争の中でおごり高ぶり、世界征服の野望を抱いた。だがその野望は自らが招いた水の汚染により全てを崩壊させてしまった。そして数千年の月日を経た今、微生物一つ存在しない死せる水の底に沈んだ都エスタークで、かつての世界制覇の夢を捨てきれずさまよい続けた人々の残留思念が、とてつもない闇の帝王を誕生させた。その名を大魔王バラモス。